はい、皆さんどうもこんにちは、ジェット大輔です。皆さんね、最近デジカメって買いましたかね？例えばこれ GR3X というものですけどもね、これで確か2400万画素ぐらいあったんじゃないかなと思います。APS-C ですけどもね、一つの目安として2400万画素っていうのがね、デジカメのなんていうんですか、到達点とでも言うんですかね、 A3 でプリントできる、 A3 で 350dpi でプリントできるあたりが、2400万画素のデジカメじゃないかなと思うんですけどもね。一般的用途だとそれぐらいあったらもうまず不足がないですよね。 A3 で写真をプリントするっていう用事すらほとんどないですからね、A3 で写真をプリントするっていう用事がほとんどないですよ。しても A4 かなと、家庭用プリンターだったら A4 かな、 A4 が多いかなと思いますんで、そうね、だから2400万画素あって、 A3 ぐらいから、ちょっとトリミングして整えたりしてるうちに、まあ A4 でプリントできるくらいには収まるかなっていうね。それを考えたらやっぱり2400万画素っていうのが一般向けとしてはすごくいいあたりなんじゃないかなという気がしますね。だからもう画素数に関しては、結構ね、画素数に関しては2400万画素でずっと停滞してた時期がありましたよね。8年9年ぐらい前ですか、10年ぐらい前ですか、2400万画素からもう画素数って増えないのかなって一瞬思った時期があったと思いますよ。あれどれぐらいの機種なんだろう。フルサイズセンサーで言えば、EOS の 6D Mark II とかは2400万画素ぐらいだっけ。あれが6、7年前だよね。5年ぐらい前。ソニーのα7 初代α7、ソニーの α7 は2400万画素だっけ。そのぐらいだったと思うね。ソニーの α99 は2400万画素でした。ということは、ソニーの α99 が2400万画素フルサイズセンサーで、いつだっけあれは、でももう10年ぐらい前だよね。α7 がもう10年になろうとしてるのかな、ね、α99A マウントの、ボディでフルサイズ、フラッグシップで2400万画素だったと。じゃあ10年前に完成してるねカメラって10年前に完成してるね。やっぱそこだわ、 α99 だと思うわ。うん、 α99、 α7 あたりがカメラ完成したなっていうところじゃないかな。今何を買ってますかね、皆さんは。基本性能買わないですね、僕は。基本性能じゃなくて付加価値を買ってるような気がする例えばアートフィルターとか、ピクチャーコントロールとか、フィルムシミュレーション、クリエイティブコントロール、そういったものの、クリエイティブコントロールってなんだ、クリエイティブルックか、そういったもの、フィルムシミュレーションとか、ピクチャーコントロールとか、そういったものを好んで、買い分ける、まあ付加価値ですね。ストレートフォトというのはちょっと違うかもしれないけども、ストレートに出てきた絵とはちょっと違うようなスタイル、味わいを加えるような色味みたいなものを僕は、まあそれで選ぶっていうのは一つ、理由ありますね、買う時の理由。それからですね、
何があるかな。でも一番はそこだね。この GR3 にしてもポジがすごいいいんですよ。ハイコントラストのモノクロもすっごいいいんですよ。だから使うっていうのはあるね。で最近はねネガってやつもあるんだね。このネガもねすごくいいから使う。基本性能で買ってないね。カメラ本当に行き着いちゃって、あ、ファインダーだ。 EVF、 あのね、まあ用途としてはだから2400万画素に到達した時点でカメラってある程度終わりなんですよ。で、α99、 ソニーの α99 に関しては連写ができます。ものすごい高速連写でした。当時としてはね、12コマぐらいの連写がなんかちょっとソニーマジックな感じの連写ではあったけど連写できました。で、トランスルーセントミラーというね先進機能をつけてね、トランスルーセントミラーによって、まあ半ばミラーレス化したんですよね。ということで過渡期のカメラではあるけども、ある種到達点完成形だとは思うんですよね、僕はね。でだ、まあミラーレスとしてはだからα7 初代あたりがもう出た時にすでに完成してたんじゃないかな、そういう意味ではね。ただもっとモダンなところに行くと EVF の性能がまあOVF と変わらないぐらい綺麗になってくれないと困るなっていう要請は、当時はすごい強かったなというのは覚えてます。あと手ブレ補正だね。オリンパスが当時ってその α7 とか α7-2 が出始めた当時、オリンパスの手ブレ補正っていうのはバッチバチに効いてたので、すっごいよく効いてたので、やっぱりセンサーサイズによるんじゃないかなと。大きいセンサーはちっちゃいセンサーほどセンサーシフトする余地がないんじゃないかなというのはね、カメラ好きの間で話してはいましたけども、今や α7 も随分大きくなりまして、手ブレ補正もかなり効くね。α7R5 を僕は使ってますけども、まあ随分効くね手ブレ補正は。で EVF も良くなりました。EVF に関してはですね、これは2014年のライカ SL で500何十万ドットぐらいのEVF を使ってたんですね。で丸い形の EVF ですっごい見やすくて、いやこれはいいなとは思ったんですよね。でライカ SL2 にも引き継がれて僕はそれは買いましたけどもね、いい EVF ですよ。まあだから10年前にライカ SL の EVF はかなり良かった。で2400万画素ですよ、そのカメラも。2400万画素、フルサイズセンサー、ミラーレス。あ、そこだ。だから、今のカメラっていうのが、完成したのが、そこですよ。ライカ SL で、2400万画素センサー、フルサイズセンサーで、すごく見やすい EVF、OVF みたいな EVF で、まあ電池持ちはまあそこそこいいカメラだとは思うんだけどもね。あとは手ブレ補正か。手ブレ補正は、でもライカ SL に関しては、まあ僕 SL2 使ってるけども、重いので、まずブレないよ。手ブレ補正うんぬんじゃなくて、まず重すぎてブレない。まあそういう意味で
ライカ SL っつうのも、まあ、ある種完成形だね、到達点ですよ。うん、そのあたりかね。いやだから10年ぐらい前でカメラってもうできちゃってたわけだよ。それは買い替えなくなるよ。10年前あたりのフラッグシップ性能がまあ当然どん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 降りてきて、ここ5年ぐらいです、少なくともこの5年ぐらいでは、かつてのフラッグシップ機の性能がね、安く割安に味わえるようになってるわけですよね。それは買い替えないなと思いますね。買い替えたいかっていうと、なるべく先送りにしたいもんね。昔はね、すごい新しい機種がどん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 出てくるたびに、わあなんかこれは欲しいな、これも欲しいなみたいに思ったけどもね、今ねなるべく先送りにしたいね。だからメーカーさんもできるだけ、高性能高機能をで高耐久性、ここですよ、耐久性、これ詰め込んでですね、で、まあ、高くても長持ちすればいいんでね、長持ちする、あるいはリセールバリューがそこそこ保たれる状態であればいいとは思うんで、まあそういうねカメラを出していただければ、4年5年使って買い替えてっていうね、そういうふうに、まあだから結局フラッグシップ機しか売れなくなるっていうのは分かるわ、みんなそうしたいんだもん。ねえ、ニコン Z9 とかね、すっげえ売れたっつう話で、でそれがまたね Z8 に乗り換えるって話も分かるよね、小さくなるから乗り換えるっていうね、まあなんだかな、そうなるよね、なるっていうのは分かる。うん、っていうことはキャノンが EOS R1 みたいなのをね企画してるだろうけども、まあ売れるんだろうね。まあ僕は買わないと思うけどもね、その用途がないんだもんね。あの EOS 1DX Mark II は、どうしてもカワセミを撮るのに買ったけども、まず 4K 動画がね、未だにあれを超える 4K 動画って見たことなくて、 EOS 1DX Mark II っていうのはいつだろう、2つ前ぐらいのオリンピック、まあ10年は経ってないけど8年ぐらい前にはなるの、結構昔ですよね、8年、うん、8年ぐらい前じゃないかな、そのぐらい昔だとは思うんだけど、まあ未だにあの 4K 動画を超えるものは見たことがない。なぜなら高効率圧縮じゃないんだよね。非圧縮ファイルでもないけど、高効率圧縮でもなくて、まあ理想的なビットレートのストリームではないんですよ。理想的なビットレートではない、あれ当時としてはとんでもない量のビットレートで保存してたので、確かね、C ファーストにしか保存できなかったと思うんだ。うん、だから僕も6スポ撮ってない、撮影したところでコンピューターの中に取り込めないんだもん、容量不足で。それぐらいバカなことしてるなって思った。キャノンすごいけど、すごいバカなことしてるなって、でも圧倒的だなっていうのを見せつけてたね、ほんと綺麗だった。ということで、まあそうだね、動画性能に関してはまだまだ伸びていくんだろうね、伸びていくというかこれからどんどん便利になっていくんだろうなという気がしますね、動画をめぐってはね。でどんどん効率が良くなっていくんだろうなっていう気はするしね。
まあ、動画のことは置いといてスチルカメラとしては、まあ、α99 とかライカ SL あたりの、まあ、どうしてもやっぱり10年前のフラッグシップフルサイズみたいなものかな。そういう意味では 5D マーク3 とかもそうなの？ 5D マーク4 だともう3000万画素超えてたと思うんだよね。 α7R 初代、 7R 初代も3000何百万画素だった、3600万画素だったかな、それぐらいでしたね。でまあ画素数が増えるとやっぱりちょっと手ブレに気をつけないといけないみたいなことをね当時はよく言ってたけどもね、手ブレ補正が現実的になってきたのはいつからだろう。手ブレ補正が現実的になってきたのはフルサイズでは、これが案外ね最近なんだよね。 α7R3 あたりだと思う。だから α7-3 か、そのあたり、あでもん α7-2 とかで結構現実味があったな。なのでやっぱりあれ10年は経ってないけど9年とかそんなもの、9年とか8年とかでそんなものでやっぱり完成形に来てるんだよな。でそういったものを、まあそのそういった性能が下にどんどん降りてきてるわけで、まあ僕たちがカメラ買い替えで気になるのはフィルムシミュレーションの色とか新しいフィルムシミュレーションの色がどの機種に入ったとか、そういうことの方が気になってくるようになっちゃったね。サトビ使ってみたいなとかね。いやほんとね、サトビはいいですよ。ペンタックスの、僕はペンタックスの一眼持ってないけどもね、まあ借りてきて使うたびにね、サトビはねすごくいいなと思いますね。 GR に入れてくんないかなってちょっと思いますけどもね。はい、ということでそうですね、カメラ買わなくなったなって思って、まあ今回ねどっかでカメラは到達点に達してるんだろうなと思いまして、こんなことをねつらつらと喋ってみました。皆さんはね どのあたりでカメラって必要十分な上限に達したと思いますかね。僕はやっぱり画素数競争がデジカメのその牽引力になってたと思うんで、2400万画素で1回頭打ってるっていうあの時代、あのあたりがやっぱりなんかまあ 頭本当に事実上、頂点ではないな、完成に達してたという気がしますね。そういう意味では OM システムはまだ2000万画素なのでまあパナソニックはね、パナソニックはもうちょっと飛び越えていきましたけど、 OM システムはまだ2000万画素なのでまあ画質とかねいろいろのバランスを取りながらでいいんだけど、2400万画素は超えていってほしいなという気がしますね。はい、まあ、最近ね富士フイルムの APS-C でも4200万画素だったりするわけで、で 8K が撮れたりするわけですからね、そう考えるとねもうちょっとマイクロフォーサーズも画素数増やせないのかな増やしてみてほしいな。その分ね ISO 高感度がね、詰まっちゃう感じになるんだろうなはい、ということでね皆さんもまあ、どのあたりで実用十分なカメラになったかっていうね思い出の機種なんかあればね、あるいは2000何年にこういう現象があったからこの辺でデジカメは、必要十分なところに到達したんじゃないかとかね、まあそういった話があればね、ぜひね聞かせてください。はい、それでは、あ
そうだ、あれだ、写真展のトークイベントやりまして、新宿でね、大満足じゃないや、満員御礼か満員で、席が増やしてもまだ立ち見が出るぐらい満員で、で大満足しましたけどもね、まあそれを受けてですね、京都店でもちょっとトークイベントをしようかなと思ってます。まあとりあえずは28日まで新宿で、開催しておりますのでね、皆さんもぜひね、機会あればご覧いただければと思います。よろしくお願いいたします。